君斜めになってきたね、ちょっと。君。
ペダル踏むのはやめました。キーがちょっと重いから、こう叩くような、こうパパッパみたいな、これはちょっとやりづらいですね。なんかこう、重たいというか。
フレットレスベース。スライドしたいな、これは。スライドでずっと行きたいよね。スライドがちょっとね、できないのがね。スライドしたいよね。モジュレーションホイールでこう動く。これで行きたかったな、縦で。
これで行きたかった、これで行きたかったな。惜しいね。黒鍵のビブラートは2本指でやった方が確実です。片1本指だと滑る。かなり押し込まないと滑る。ここ弾くこともできる。ダメだ。ダメだ。
蚊に襲われる様子でした。おっお
リバーブはいらないんだよな。リバーブつけすぎ問題あるよね。リバーブつけすぎ問題。ティーンホイッスル。
終わりです。この辺にしておきましょう。ありがとうございました。オスモーズ。